えなしララチャンネル。おはいえなし。この動画は名調以外のガチャゲーを知らない、しかも名調も始めて2ヶ月程度の初心者が送るバージョン 2.5 不滅の命に捧ぐ賛美歌の超責任務の雑談感想動画です。今回は特にコーダテもなくだらっと喋ります。ちなみに他のガチャゲー知ってる方、一つ教えてほしいことがあり、ぜひご教示ください。ただその前にまずこれだけは言わせてください。神ゲー、名調神ゲーです。神ゲーになりました。実は私この1ヶ月名調推し動画を上げまくっていたものの、それらの動画の中で名調を神ゲーと言ったことは一度もありません。おそらく堅くなに面白ゲームと言っていたはず。これだけ絵が綺麗でアクションバトルとしての完成度も高く、出てくるキャラは全員ドスケベで基本無料。別に無課金に渋いわけでもなし。じゃあ何の要素がネックで神ゲーと言いよどんでいたかというと、シナリオです。これは本当に恥ずかしい話なんですが、私は名調のシナリオについて全然理解が追いついていませんでした。というのも、私はシナリオを読み解く力が弱くて、具体的には漢字の固有名詞が連続で出てくると混乱するし、時間軸が前後したカットシーンを並べられると今いつの話をしているのか置いてかれるし、意味深なカメラワーク、視線移動、表情されても何の意図でそういう作りをしたのか読み取れません。そしてでっかいおっぱいが画面に出てくると全部おっぱいに持っていかれます。大事なこととおっぱいを同時に表示させるなっていつも思っています。なのでフィサリアファミリーとモンテールファミリーのところぐらいはまだギリ大丈夫だったんですけど、カルテジアとかルパのあたりとかはすげえ。周りがシナリオベタ褒めしてるけど、正直よくわかんねえんだよな。名調がややこしいってのもあるだろうけど、私が読解力ないからな。シナリオむずすぎんって言い出せないな。みんなほんとわかってんのかな。もやもや確かに名調はシナリオもすごいのかもしれないが、私の低レベルな読解力に合っているかというと合っていない。なので私はシナリオ最高とは言いにくい。そこが引っかかって神ゲーとは呼べなかった感じですが、今回の超責任務はそんな私でもシナリオの理解が上滑ってないかもという手応えとともに、いい感じのカタルシスを得ることができました。一応私がシナリオ理解しているか確認なんですけど、幸せな生活、隕石ドーン、闇、レクイエムトゥロロロ、あなただけ拍手してない、どんな約束も忘れない、必ず守ってみせる。本当にあの人は来ない。フラクトシデスは可能性を示してくれた。再会。あの曲私ほんと聞いたんすか。冷めたカップル、うわーってことですよね。めっちゃくちゃ好きでした。2つ好きだった要素があって、1つはそもそもこういう交通事故ものが大好きなんですよね。誰も責められないじゃんこのシナリオ。いや漂白者、確かに漂白者ちゃんさ、お前何度も記憶失って頑張るタイプの人間ってそういう自覚あるんだったら、どんな約束も忘れない、必ず守ってみせるとか軽率に言っちゃダメでしょっていう話はあるんですけど、その約束をたがえてまた記憶消さなきゃいけなかったぐらいののっぴきならない理由があったという前提でそこは目をつむるとして、だとすると漂白者ちゃんのフローバに対する当たりの強さは納得ですよね。普通に今週で人殺してますからね。でそんな悪いやつだと思っていたら、そいつの理解者がまさかの自分で、動揺するあまりフローバにとっては勘に触る以外の何者でもない、全方位においていらん問いを投げてしまうのは生々しくて好きでしたし、冥府において私は今回のシナリオをきっかけに、漂白者は私の分身ではなく漂白者というキャラクターなんだと解釈したため、漂ちゃんならまだ警戒解かないよねという考えのもと下の選択肢を選んだら、バチクソギスギスしたままフローバも消えて、尋常じゃなく後味が悪いエンディングを迎えたんですが、この終わり方も救いがなくて好きでした。救いがなくて好きというか、リアリティがあって好きでしたね。私はバッドエンドだからハッピーエンドだから好きという結末の良し悪しで好きになるというより、この世界観でこの設定のキャラがこういう経緯で出会えば必然こうなるよねっていう過程にリアリティがあると引き込まれる派閥です。だからフローバがあまりにかわいそすぎる、救われてほしいっていう気持ちはもちろんあったんですけど、救うために安易に神の手を働かせずにしっかり報われない終わり方をしてくれた。いや配信で視聴者が言ってくれた通り、フローバは多分自力ではもう止まれなかったと思うので、漂白者が引導を渡してくれたという意味ではむしろ救いがあると私は思ってるんですけど、ともかく納得感がある終わり方をしてくれたのは本当に素晴らしかったです。それとこういう個人的な好みの範疇で良かったっていうのもあるんですけど、もう一個良かったというか勉強になったことがありまして、私は以前の動画でもお話ししている通り、しっかり課金して本腰入れてガチャゲーやったのはこの名調が初めてなんですけど、こういうキャラ売りのガチャゲーってシナリオ上そのキャラが主人公のこと大好きにならなきゃいけなくて、かつプレイヤブルキャラクターとして味方陣営に引き込まれてなければいけない、それが宿命なんだと勝手に思っていたんですよね。
だから今回のフローバもプレイ前はここからどうやって味方陣営に入るんだろうって思ってたんですけど、まさか決別したままメインシナリオから退場してしまうとは。これ他のガチャゲーでもこんな展開あるの？めちゃくちゃ新鮮でしたので教えてほしいです。これは伝聞ではあるものの、特に本国ではシナリオについて賛否両論らしいんですけれども、私はこのシナリオ好き嫌いという話を除いても名調にとっても良かったと思っています。麻雀やポーカーにおけるブラフの意義と似た理屈です。例えば麻雀におけるブラフってどんなブラフを仕掛けるかにもよるんですけれども、多くの場合その1打だけ切り取ると非効率な打ち方で単一の局収支で言えば損。ただその1打で相手が減枠され、それ以降の対戦において要所要所であいつまたあんなことしてくるんじゃないかとか思わされて打ち方が歪み、結果ブラフを仕掛けた側が中長期的に有利になるっていう仕組みです。で、今回のシナリオの結末が分かりやすいハッピーエンドほど受けないっていうのはさすがに黒ゲームズも予見してると思うんですよね。これまでしこたまゲーム運営してるんだから。でも短期的な高評価を捨ててまであえて好きあらばこういう結末もぶち込んでくるからなっていう意思を見せることによって、個人的には今までちょっと口悪いけど1話完結型で漂白者が現地妻作るギャラゲーが来るんでしょうと構えていたところ、この先のシナリオもどう触れるかわからないという揺さぶりをかけられたので、今後のシナリオに対する関心がさらに増しました。なのでこのシナリオ単品の好き嫌いは別にしても、今までと違う展開を突っ込んできたことそのものが名調にとっては中長期的に見て価値あることだったんじゃないかなと思います。今この動画編集時点でたまたまフラクトシデスが X でトレンド入りしてたんですけど、プレイヤブルキャラクターであるフローバならまだしも、フラクトシデスがトレンド入りするのはそれぐらいプレイヤーが SNS で語りたくなるシナリオだったってことの証拠ですしね。実はフローバと漂白者は本当に会ったことがなく、漂白者になりすましている組織長の自作自演説を唱えている人がいて感心しました。確かに組織長のメタモン設定って今回そんなに生かされていませんし、やっぱ漂白者の成り立ちからしてあそこで強い言葉であえて約束するの変だよな。まあいいや、とにかく早くクリストフォロに顔面パンチさせてください。メインの感想としてはそんなところですね。あとこれは毎度のことながら演出がエグすぎる。キャラのモーションによる感情表現、フローバの目ってなんであんなに多弁なのか。声優さんの演技力が高いのもあり、誰かがフローバに語りかけるたびフローバがどんな反応するのかワクワクしながら見てられました。それと BGM ですよね。今回フローバが演奏家キャラというのもあり、相応のクオリティの音を鳴らさないと薄っぺらくなっちゃうでしょうから、おそらく本作に限らずあらゆるジャンルにて世界的に活躍している作曲家を招聘しているのでしょう。もし私の見立てが合っているならば、黒ゲームズにはどんどん同じ方にお金かけていってほしいですね。長責任務の感想以上です。いやー、フローバが深海で急に大食い属性とか料理下手属性とかそういうの見せ始めて、いや一応今週で人殺してんだけどな、まあ可愛いからいっかっていうベタな感じになると思ってたんだけどな。まさか私がぺったんこキャラをかわいそう、俺が幸せにしてみせるというモチベーションでガチャ回す日が来るとは思いませんでした。今日から正々堂々神ゲーと称して名調と向き合うことにします。とりあえずフローバ育てて高難易度やりつつ、おとぎのドリームランドやりつつ、放置していた無限のシーベットやろうかな。ああ、ロココ引くか。氷フロかフロ氷閉廷。名調未プレイの方、シナリオまでいよいよ至ってきた感じですので、概要欄記載の初心者向けガイドの動画をもとにぜひプレイしてみてください。漂白者の方、ポジティブでもネガティブでも大歓迎ですので、長責任務の感想をぜひコメントください。家なしならば限りある時間で面白ゲームを最大限楽しむためのチャンネルです。この動画が面白いと感じましたらチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。また作成した動画の速報、動画化するまでもない日常オタク語りを X で、表には出しにくい話やチャンネル運営話をメンバーシップで語っていますので、そちらのフォローも何卒おついえなし。